500メートル競争の決勝です。この種目のジュニアオリンピック参加標準記録は4分36秒00。スタート前に出場選手をご紹介いたします。コシゼッケン1番から坪井さん、昭和、伊豆谷さん、井野、上田さん、岩名、瀬川さん、高根、北尾さん、大山、大和田、失礼しました、北尾さん、大和田、石井さん、お弓の南、安住さん、調子、若菜さん、泉谷、鈴木さん、西野原、大島さん、千原台南、今泉さん、野田北部、小野田さん、大和田、一野さん、大和田、前田さん、大和田、斉藤さん、タコ、大西さん、おたき、須藤さん、福田、浜戸さん、松戸台に、以上18名となります。12時50分競技開始予定です。それではただいまよりトラックでは B クラス女子 1500m 競走の決勝が行われます。第2コーナー付近にご注目を。B クラス女子 1500m 競走の決勝がスタートいたしました。ジュニアオリンピックの参加標準記録は4分36秒00です。さあ、プログラムのタイムテーブルには星印がすでについていますので、突破者がおります。ジュニアオリンピックに出場するには今日のレースで4分36秒00の標準記録を突破する必要があります。現在先頭は西野原の鈴木さん、その後ろ伊野の伊豆谷さんと岩名の上田さんです。 400m は71秒で通過しています。
さあ先頭は変わらず西の花の鈴木さん、続いて岩名の上田さん、伊野の伊豆谷さん、少し間を空けて高根の瀬川さん。さあ鈴木さんを先頭に間もなく 800m です。鈴木さんの後ろは岩名の上田さんがぴったりマークしています。 800m の通過は2分29秒、この1周は78秒。さあ中盤苦しいところですが、ここで粘ってこのペースを維持するか、あるいは少しペースを上げていく、そういう気持ちでないと4分36秒突破はさあ難しくなってきます。第4コーナー内側に黄色い旗が立っています。そこが 1000m の通過です。さあ 1000m を最低でも3分5秒以内、3分2、3、4、5、3分6、7、8、9、3分10。さあ 1000m の通過、先頭は3分09秒です。さあここからラスト 500m、 どれだけビルドアップしてペースを上げることができるか。先頭は変わらず西の原の鈴木さん、2番手を追うオレンジのユニフォームは岩名の上田さんです。さあ3、4番手は少し間が空いてしまっているか、星出県2番と4番、伊野の伊豆谷さんと、高根の瀬川さんが3、4番手。さあ3番手に上がってきたのは伊野の伊豆谷さんです。さあ先頭西の原の鈴木さん、少しスパートをかけてペースが上がっているか。岩名の上田さんが少し差を開いてしまっているようです。さあここで 1200m の通過となります。 1200m は3分48秒、この1周は79秒。さあ先頭は変わらず西の花の鈴木さん、4分36秒00がジュニアオリンピックの参加標準記録、今4分10、4分15、4分20、4分25。先頭は、西の花の鈴木さんです。4分30、35、4分40、42、43、44、5。2番手は岩名の上田さん、3番手は伊野の伊豆谷さん、4分50、52、53、54、55。さあ今5分05、競技中ですが、フィールド証言スタンド下で行われております B クラス男子走り幅跳び、現在3回目の跳躍の途中ですが、途中経過をお知らせいたします。現時点でのトップは朝日町の大川くんで6メートル29、2番手は花園の後藤くんで6メートル16、3番手は